生まれる前のことなら少し余計に覚えてる。前世って言えばいいのかな。遠い昔、この神魔国で生きていた頃、僕は大賢者と呼ばれていた。僕は何にもしてないけどね。前世って言っても、そうだな、主人公に感情移入して見た映画を何十本も覚えてるって感じ。今は村田健って言うんだけどね。魔族も人間も救いたいか。前代未聞、お人よしの魔王だね。ほんと渋谷ってそういうところすごく頑固だよね。こういう王様を持っちゃったのは幸運なんだか不運なんだか、それはこれからわかることだけど、どう？この魔王陛下を信じてみる？やあ、久しぶりだね。これは君の思惑通り？それとも何か別の力が働いているのかな？だけど、これだけは言っておくよ。僕は渋谷が気に入ってるんだ。何しろ、生まれる前からの知り合いだし。彼なら面白い魔王になってくれる。今まで誰も見たことのない魔王にね。渋谷は君の手駒に収まるようなやつじゃない。油断してるといつか痛い目に遭うかもね。君に約束したのに、今の僕には渋谷も大切なんだ。できればこのまま何事もなければいいと思っていたんだけど。言ったはずだ。どんな犠牲を払っても渋谷は救わねばならないと。こうなっては仕方がない。彼に力を貸すだけだ。下がって渋谷、君をきっと死なせはしない。僕たちには渋谷がいる。この先にどんな闇が待ち構えていようとも、渋谷という太陽が行く手をまぶしく照らしてくれる。そうだね。やってくれたね、渋谷。